世紀に来ておりますが、なんとですね、出発式が行われた静かに見守りたいと思います。厳正な出発式をされる市長さんもおります。ですね。100周年記念トレイン出発です。出発進行。以上をもちまして清瀬駅開業100周年記念式典